本多忠勝、井伊直虎、井伊直政。彼らは羽柴軍と戦うべく小牧山に向かう途中、濃霧に包まれる。霧が晴れるとそこは見知らぬ世界だった。困惑する徳川の精鋭たち、そこに中国の三国時代の鬼神呂布が現れ襲いかかる。なんとか呂布を退けたが、彼らの疑念は増すばかりであった。ここはどこなのか、主や他の将の行方は、そしてあの呂布という男の凄まじい力の正体とは。答えも出ぬまま彼らは新たな敵と遭遇する。戦の準備を進めているようですね。あの旗印、見覚えのない軍勢です。嫌な予感はしますが、どうします？黙って見ていたところで状況は変わらぬ。十分に注意しつつ接触を図るしかなかろう。わかりました。早速近くの方に声をかけてみますね。まだ義軍だな。本隊にこのことを伝えよ。我らは義軍を食い止める。かかれ。先ほどとは違う軍勢のようだ。またもや敵とみなされてしまったか。おそらく今のは先遣隊、直に本隊が来るはず。ならば敵の大将に直接話を聞くとしましょう。参る。彼らに話は通じないようです。もっと上の者と会わなければ。なんと、力を使ったな、新入り。だが感心している場合ではない。進もう。前。この俺が相手だ。来い。どうした新入り、どうやら他の使い方もできそうです。攻めかかるのだ。 Stop!
とは仲間に任せよう。その雲をもらいゆける。いざ。義の先方、侮れませんね。私たちもすぐに出陣の準備。義の先兵だな。思ったより少ないが、油断はしない。ちょっと偉い人みたいですけど、やっぱり話を聞いてくれる雰囲気じゃないです。義軍の迎撃に向かう途中、妙な霧に包まれたと思った。彼らと遭遇しました。撃ち取った。義の各乱部隊にしてはどうも様子が変です。義軍か、孫権様のもとへは行かせぬ。堂々たる異常符だ。裸す殿と当格か。それ以上観察している場合ではない。我らはその孫権殿に用がある。押し通るぞ。敵ながら見事ですね。ですが、義にあんな趣味はいたでしょうか。策の練り直しだ。
無茶はしないわ。あなたはこの軍の指揮を取っている方ですか？我らは敵ではない。即刻矛を収め、話を聞いてもらえぬか。その言葉、信じるとだ。確かに義軍には見える。話を聞こう。私は孫厨房、孫家の長として皆を率いている。葬儀が進行してきたとの報を受け、迎撃に出たところ、妙な霧に包まれてな。ようやく晴れたと思ったら、お前たちがいたのだ。妙な霧、我らも同じだ。小牧に参陣する途中、霧で道を見失い、気づけば見たこともない敵に取り囲まれていた。しかし、孫厨房、孫権だと。それに、孫権、早期、あなたの話が本当だとすれば、俺たちは生きる時代も場所も違うはずだ。それは妙だな。どういうことでしょう。異なる時代場所の人間が同じ場所に集うなど本来ありえません。しかし今それが起こっている。私たちは妙な事態に巻き込まれたようですね。だが原因も事情も全く見えぬ。まさに霧の中をさまようがごとくだ。話も聞かず戦いを仕掛けておいてすまぬ。これよりは協力して事態の解明に当たらぬか。殿。陸白へ全力で戦いましょう。孫厨房、
この天下を新たなものとせん。天正円、愛しき風景を胸に描き戦わん。戦うことでしか守れないものがあるなら。この守義法こそが時代を照らす炎だ。偵察に出していた兵が戻った。この先で村が襲われているらしい。なんと、一体誰がそのような真似を。トータ君、かつて我々の世界で欲望のままに生き、残酷に人々を踏みにじった暴君です。トータ君は民を巻き込むのも気にせず村で略奪を働いている様子、急いで止めなくては。ならば同行させてもらいたい。暴君が相手とあらば、拙者の部が何かの役に立つこともあろう。ああ、忠勝が来てくれるならば心強い。だが妙だな、以前にもこうして共に戦ったような気が。初めて会った気がせぬな。奇妙なものよ。先ほどの妙な武器使えば人知を超えた力を発揮できるようですね。この先の戦いでも役立つかもしれません。そうですね、ナウマさん。他にもいろいろな武器が手に入ったし、確認してきちんと備えておかないと。戦いはどんどん激しくなってきてますね。その分仲間も増えてるのはありがたいですが。ああ、そうだな。今後に備えるためにも皆の様子に気を配り、それぞれの力を伸ばしていきたいものだ。